どうも、文禄です。今日はですね、プラスのノートカクリエというものを買ってみました。日本の文房具メーカーといったら、まあだいたい最初に名前上がってくるのがコクヨさんで、まあ、次に名前上がってくるのがプラスさんかなっていうとこなんで、プラスさんのノートどういった感じのものかね、ちょっと気になってたんで買ってみましたね。これ3分の A4 というサイズになってますね。こういう感じですね。厚みはこれぐらいです。方眼形となってまして、角が丸くなってますね。そしてなんか余計な余白がないという感じですね。触った感じスベスベですね。スベスベの感触です。 A4 の紙を三つ折りにして挟むことができるというノートになってますね。糸がかりのノートをいくつか束ねてる感じになってますね。万年筆を使って書いてみます。万年筆とも相性良さそうで滑らかに書けました。こういう感じでにじみは全くないですね。じゃあちょっと裏抜けですけど、裏抜け状態はこういう感じですね。若干ね、若干裏抜けしそうなところはあるんですけど、まだこれぐらいだったら許容範囲かなと思います。この幅はね結構便利だと思うんで、今ズボンのポケットに入れてみましたけど入りました。ちょうどいいサイズ感のノートになってます。というわけでプラスのカクリエでした。使いやすいノートだと思うんで、これから使っていきたいと思います。ではまた。